はいどうもこんにちは。というわけで本日はまた山に来ておりますけども、ここちょっと溝になってるんです。ちょっと分かりにくいかな。溝になってるんですけども、おそらくここは山の湧き水が流れていた跡なんじゃないかなと。でそこにちょっとくぼ地の方があるんですけど、多分そこから出てて実は流れていって、流れる入り口のところが詰まってるんじゃないかなということでね、ちょっと水源も確保したいんで、今回はちょっと水が出るかどうか、山水が出るかどうかちょっと確認したいと思います。でですね、これが溝となっているんですけど、おそらくその奥の方からあの木がいっぱい崩れてるとこね、あの辺からこう流れてきてたんじゃないのかなと。この辺の地面とかちょっとどけたら、もしかしたらこの辺の地面とかね、水が出てくるんじゃないかなということで、まあ川を引くのはちょっとまだ難しいですけども、あそこから山水が湧き出ているのかどうかちょっと確認したいと思います。よいしょ、ここですね、この辺水が出てんじゃないかなと思うんですけどね。どうなんでしょうね。まあ、とりあえず木どけたら、絶対忘れたかな。とりあえずどけるか。ちょっと掘り返してみましたけど、水は出なそうです、はあ、よし。というわけで流れてる水の根本がこの辺なんですよ、元がね、ここなんですよ。でここちょっと掘ってどんだけ水が出てんのか、結構流れてるんでそれなりに水量あるかなと思います。ですね、ちょっと掘ってみます。ここてるな。あ、めっちゃ湧いてる。あ、めっちゃ染み出してる。すげえ。水が湧いて出てます。完全に山水ですね。これ結構な水量出てると思いますよ。これいい感じですね。多分こっち側の山沿いは水が出るんじゃないかなと思いまして、この隣もちょっと掘ってみました。でそれがここなんですけど、ここも水が出ましたんで、
ちょっとこの辺を大きく池っぽく掘っていきたいかな。今回はとりあえず水場の確保したいと思います。カニがいた。カニがいました。やっぱ水場やからカニいるんですね。うん、可愛らしい。はい、ちょっと水が溜まるまで時間かかりますんで、ちょっと家にあった塩ビ缶でこういうものを作ってきました。まあちょっとあり合わせでやったんで、もっと太い方が良かったんですけどないんで、とりあえずちょっとこれで実験してみたいことがあるんでやってみたいと思います。失敗すると思いますけどね。よし、そしたら湧き水がこっから出てるんですよ。これを刺せばこの上から出るんじゃねえのかなっていうね。こうすればこう向けて固定すればね、多分水圧ないから上がってこないだろうな。これで上がってきてくれたら最高なんやけど、周りからも出てそうな気もするな。無理ですね、周りから水が漏れちゃってるんで無理です。出る気配は一切なしないですね、ここからね。無理です。はい、というわけでとりあえず水辺も確保できましたんで、今回はこの辺で終わりたいと思います。まあこれぐらい水が入ってますんで、とりあえず手を洗ったりとか、スコップとかね、さっき使ったクワとか洗う分には十分だと思います。まあ水を持ち上げることはできませんでしたけども、持ち上げて上から出すことはできませんでしたけども、まあちょっといろいろ工夫してそこに砂利引いて囲いをするなりなんかして、この水をきれいに使えるようにしたいなと思います。とりあえず第一歩、水、山水を貯めることはここにできましたので、はい、というわけで今回はこの辺にしたいと思います。というわけでまたこの続きやっていきたいと思います。ありがとうございました。穴掘り疲れた。